山岳遭難発生時はヘリコプターが上空から捜索する場合もあります。これは実際のヘリコプターから撮影した動画ですが、上空からはこのように見えるのです。茂みの中に何人いるか分かりますか？ズームアップすると茂みの中には4人が確認できます。見えやすいのは青や黒色よりも赤や白色というのがお分かりいただけると思います。登山などで入山するときは、万が一の遭難に備え、明るく目につきやすい服装で携帯電話、ホイッスルを携行しましょう。